雪浦川は長崎県の西園木半島西部を流れ、相撲灘に注ぐ二級河川である。西園木半島最大の川で流域は西海市と長崎市に属する。本流全体は辺の字型で、それに多くの支流が合流する。西園木半島中央の長浦竹北西側斜面を水源とする。上流部は 大人なし川と呼ばれる。山間に、V 字国を刻んで北へ流れ、鉱物地区で、藤原川と合流する。合流後は緩やかに、南西方向へ流路を変えるが、ここには、昭和52年に、雪浦ダムが完成した。ダムの下流からは、流れが緩くなり、支流の派手川と合流する奥浦地区からは、満潮時に海水が流入する。 雪裏の集落や水田がある下流域では、一部を、除いて高さ数メートルの堤防が整備されている。川口付近でよ田川豪通川と合流し、相撲灘へ注ぐ。河口の川幅は100メートルほど、豪通川との合流点では200メートルほどになる。上流、中流域は、昭洋樹林や、杉ひの木林が広がるが、 下流域は流域に沿って細長い中石地が広がる。満潮時には、川口から約4キロメートルの奥裏地区、豪通川では、小高い塚遺跡公園下まで海水が流入する。堤防内では、潮が引くと、転石地や、砂泥干潟となる。また、河口の外側右岸には、砂浜が広がり、海水浴場として利用される。流域はたびたび豪雨災害が起こり、 大正12年及び昭和3年28年33年と被害の記録がある。昭和57年の長崎大水害の際にも氾濫した。上流域には雪浦ダム、ガツーダムのほか各所に砂防園庭が整備されている。雪浦水浴場。暴風林の奥に雪浦の集落、砂浜の南端に河口がある。 ありがとうございます。